者はドクター、水はウォーター、医者はダクター、お水はワーター。日本人がオだと思っている発音は実はアだよ。皆さんこんにちは、発音トレーナーの大地と申します。本日は日本人がオだと思っている発音は実はアだよということについて話していきたいと思います。中学校や高校で英語を習った時に、医者はドクター、話すはトーク、水はウォーター、しばしばオフンだよなんて習った方多いんじゃないかなと思います。で、私自身も実際そういう風に習って、よく教科書に振り仮名を書き込んでました。ただ日本の英語教育っていうのはアメリカ英語で進んでるんですよね。で、アメリカ英語の標準発音だと、この O の音っていうのは、実は A で発音されます。そのため、医者は Doctor、お水は Water、話すは Talk、しばしばは Often で発音されます。まあ、ただそうは言っても O の音あるんじゃないのって思う方もいるんですけど、まあ、例外として、Go、Yeah、Home、Yeah、Or、こういった二重母音が使われるものに関しては O が使われます。ただ通常の O の音に関しては A で発音されるため、今日はそれを一緒に練習していきたいと思います。それでは A の出し方について一緒にやっていきましょう。で、この A の音なんですけど、 Back Vowel 口舌母音と呼ばれるもので、喉の奥を縦に開いて発音されるものです。 A、A、A、 こういった感じです。日本語の A の音だと開きが甘いので、少し大げさに A、A ってやってみることで感覚がつかめるかと思います。ではこのアーの音を使ってまず発声練習をしていきたいと思います。英語は息の流れとともに、こう深い響きを持つ腹式呼吸で発声されるので、お腹に息をたくさん入れて発声してみてください。じゃあこのアーの音に H の音を交えて発声していきます。ついてきてください。はぁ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 。今度は1音目にアクセントを置いていきます。2音目にアクセント。今度3音目にアクセントを置いていきます。いいですね。ではこのアーの音を使って、ドクターやトーク、それ以外にも日本人がオーだと思っている発音を練習していきましょう。単語4回ずつ繰り返していくので、それについてきてください。いきます。ドクター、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 タク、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 walk, walk, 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 water, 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 often, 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 often.Stop, stop, stop, stop. Stop, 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 stop. But, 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 but. But, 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 but. Cut, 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 cut. Cut, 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 cut.Robbery, robbery, robbery, robbery. Robbery, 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 robbery. Possible, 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 possible. Possible, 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 possible. いかがだったでしょうか。だんだんあーの感覚がつかめてきたんじゃないかなと思います。で、最後にフレーズ使って練習していきたいと思います。リズムに合わせてついてきてください。My mom started to talk. My mom started to talk. My mom started to talk. I bought a lot at a store. I bought a lot at a store. I bought a lot at a store. この store に関しては or の音が適用されてますね。You ought to call a doctor. You ought to call a doctor. You ought to call a doctor.というわけで、本日お届けしたのは日本人がオだと思っているアの音でした。他にも発音のことが気になる方は、ぜひぜひドクター・ディ・イングリッシュの動画をご覧ください。それではまた次回お会いしましょう。See you next time. Bye bye.